クラスで伸びるのは難しいよな。うん、一人の力でもないしね、なんていうか、うんうんうん、でもアマガスやってるといいのは、うん、そのやらしい話になるんですけど、あ、やらしい話どうぞ。思わぬ大物と一緒にプレイできるじゃん。まあ普通はできないもん、ね、大物と一緒になれる関係持てないもんね、うんうん、それはそうだと思うね、うん、あとね、あのオラー君とこの前話してたんですけど、うん、アマガスやってると、うん、あの絶対に言い合わないといけないじゃん。そういう場面来るじゃないですか。ああ来るね、うん、しかもそれが格上だろうとやっぱ言い合わないといけなくなるじゃないですか。だからね、なんかYouTuber とその配信者同士で喋るときに物おじしなくなりますよね。アマガス YouTuber の人たち話しててなんかこう、あ、この人遠慮されてるから気まじいなみたいなことあんま感じないんですよね。みんなガンガン喋ってくれるから、うん、コミュ力上がるよね、シンプルに。コミュ力って結局堂々と喋れるかどうかみたいなとこ半分以上あると思うんですよね。まあね、そうね、そうね、ぶっちゃけあるね、あるね、あるね。度胸はつくんだろうな。うん、他の人の口論聞いてミュートしたとヘラヘラ笑ってる。嘘、嫌なやつじゃん、嫌なやつ。確かによくあるよくある、なんかすげえ熱い頃にした後にミュートして、うん、全然わかんねえって。任せよっつって。任せよ任せよ任せよ、やばい。